プロデューサーさん、いえ、その、いえ、何でもありません。これ、冷蔵庫に戻してきますね。わかってます、プロデューサーさん。こんな時間に、こんなものを食べてしまったら、お昼のお仕事やレッスンで消費したカロリーが台無しです。わかってます、わかってますから。危うく誘惑に屈してしまうところでした。いいえ、年下の子たちに負けないためにも甘いものは控えるって決めたんです。プロデューサーさんも私がついつい誘惑に負けないように厳しく見張っていてくださいね。頑張れ、アズさん。我慢、我慢。お疲れ様。今週もご苦労だったね。来週もよろしく頼むよ。ではお先に。プロデューサー、今日もよろしくね。